ジャッカルの雑学。ジャッカルは体長70センチから100センチほど、体重は8キロから15キロ程度。ジャッカルはアフリカやアジアなどの乾燥地帯に生息する野生のイヌ科動物。ジャッカルは掃除屋として知られている。主に小動物を狩る肉食動物だが、食物が少ない時には死肉や残り物も食べる。自然界の清掃員とも呼ばれている。ジャッカルはエジプト神話では死と再生の象徴。ジャッカルは一部の地域では農作物や家畜を襲うため、農民にとって害獣として扱われることがある。